こんばんは、マッスルバカです。今日は7月29日の火曜日で、ただいま夜の11時で今トレーニングを終えて、今ジムから家に帰っている途中です。で、最近夜遅くにトレーニングするようになって、でやっぱり夜行く方がジムが混んでなくて、でスクワットラックとかベンチプレスのステーションとかが混んでなくて、で待たずにセットができるので、なので空いてる時間に行くのが一番だと思って、で最近夜行くようにしています。で今日はポーズスクワットを5セット5レップから6レップやって、で使ったウェイトは先週と同じ100キロを使って、でその後バックスクワットをやって、でようやくバックスクワットのフォームがなんか慣れてきて、で来週から再来週ぐらいからそのバックスクワットをメインに、その火曜日はバックスクワットをメインにトレーニングをしていきたいので、でその後デッドリフトを、4セット6レップやって、で使ったウェイトは確か70キロ近くのウェイトを使って、でまた75キロぐらいだったかな。で選手よりも80キロか忘れましたけど、とにかくウェイトを上げて、でデッドリフトをできたので、良かったです。でその僕のトレーニングのスケジュールはどうなっているかというと、火曜日から始めたとして、で火曜日は足を鍛える日で、ウェイトは平日の日はウェイトをそこまで重たくせず、だから火曜日は足を鍛えて、で水曜日は胸と肩と三頭筋トライセプスを鍛えて、でその後木曜日は背中を鍛える日で、背中とバイセプと鍛えて、でその後腹筋も鍛えるんですが、で金曜日はカーブアップの日で、トレーニングをしない日となっていて、で土曜日はまた足を鍛える日で、土曜日は重たいウェイトを使う日なので、週末はハードなトレーニングできるようにしているので、土曜日足を鍛えて、で日曜日また胸を鍛えて、で月曜日にまた背中を鍛えるルーティンとなっています。だから僕は1週間に1つの筋肉を2回トレーニングするようになっています。で多くの方はその肩、胸、背中、足と腕と5日間に分ける場合もあると思うんですが、僕の場合その3つに分けて、で週2回筋肉をターゲットするっていうトレーニングの方が効くと思うので、そのようなトレーニングとなっています。でなのでその僕のスクワットの回数とかベンチプレスの回数がかなり多くなっています。で明日は胸鍛える日で、今から家に帰って、でいつものようにピザと、鶏の胸肉を食べて寝ます。皆さんもトレーニングを頑張って、やっぱり夜行く方が涼しいのでいいです。はい、ではまた。